オーバーオールたまり、エントリーナンバー17、富田香央。おめでとうございます。どうぞ前へ。富田香央さんにはパドルが贈られます。オーバーオールバヒレ、エントリーナンバー31、浅野あゆみ。おめでとうございます。どうぞ前へ。オーバーオール、エントリーナンバー35、岩出